見どころがたくさんあったゲームとなりました。まずは前半11分鹿児島です。抜け出してからの最後吉井、このシュートはわずかにゴールの左でした。さあ続いて26分です。セレッソ、ここは右で開いて沖野からのボール、キーパーがまずパンチングで防いでいきますが、山根がヘッドで落として最後シュートを放っていきました。最後は小野沢のシュートでしたけれども、これも枠の外になりました。続いて29分です。スレッソ、ワンツーでつないでいって山根からのボール、これをうまく山田が合わせまして1対0、ホームのセレッソ大阪が先制をしました。山田の今季2得点目となりました。ここはうまく米澤とのワンツーを決めて、そして抜け出した山根から山田が最後スライディングしながら合わせまして1点先制しましたセレッソです。そして後半です。55分、鹿児島、この長畑からの折り返し、一旦こぼれたんですけれども、ここ中原が粘って、そしてこぼれたところ、この藤沢が最後左足でシュートを決めて1対1同点に追いつきました。まあ、この最後のこの中原の粘りも良かったですし、そしてこの 最初のこの空振りが逆にディフェンダーを外す結果となりました。藤沢のゴールで1対1同点に追いつきました。そして66分です。直島、ここは左サイドから長畑からカエルマ、そして一旦ここは田中総一に当ててうまく見ていた、この最後カエルマ直接左足で決めていきました。これで1対2、鹿児島が逆転に成功したシーンでした。この田中総一もうまく見ていました。フリーだったカエルマが決めて見事に勝利をしています。